南米の、フォルクローレのグループの、ミルカ・ミルカさんにお越しいただきました。大変ね素敵な音楽で、ぜひ利用者さんとかね、ご近所の近くのね地域の方に聴いていただきたいと思いましてね、これを企画しましたけれども、皆さんねよろしくお願いします。昨日は花火音楽会もね花火大会がありまして、本当に皆さん利用者さんの方はちょっと疲れてるかなとは思いますけれども、今日のね、このひとときを楽しんでいただけたらと思います。よろしくお願いします。そしたらミルカさん登場します。拍手でお迎えください。いろんな音楽がありますよ。皆さんこんにちは。ミルカという私たち仕事の傍ら趣味で南米の主にここに書いてありますようにアンデス音楽ということで、ボリビアとかペルーとかアルゼンチンあたりのアンデス高原なんかでよく演奏されている曲を趣味で演奏しています。今日はなかなか普段見慣れないような楽器もありますので、そういう楽器の紹介なんかもしながら演奏してみたいと思います。最初にちょっとこれ真ん中にあります太鼓なんですけど、普通のこの下にもありますけど、日本の太鼓っていうのは普通皮を試してやって毛が取ってあるんですけど、ここの太鼓は毛が生えたまんま使ってます。こっちが牛で、こっちが反対側にも毛のついた皮で、これがリャマだかアルパカかなんかの毛です。アルパカってアンデスの高原にいるラクダ科の動物ですね。そういった動物の皮を使った太鼓です。ボンボと言います。叩くとボンボンという音がするのでボンボということになっているらしいです。ということでじゃあもうちょっと、お見えになる方もいらっしゃるので、あとよく皆さんご存知かと思いますが、ケーナという楽器、縦笛ですね。竹を、削って、ただ穴を開けただけの日本の尺八と同じ原理の、笛です。これが主にメロディーを担当して、その曲を演奏するということになっています。それではぼちぼち、曲の方に入りたいと思います。一番最初は皆さんお気になったことあるかと思いますけど、エル・コンドル・パサ、コンドルは飛んでいくという曲を最初に演奏したいと思います。どうぞ聴いてください。
とうございました。コンドルは飛んでいくという曲でした。今のは、ペルーの曲ですね。続きまして今度はアルゼンチンの曲で、パハリージョという、曲、小鳥という曲です。これは昔から伝わっている曲だそうです。どうしたっていうか気に入ったのか。それでは、パハリージョ、小鳥という曲をお聴きください。スバーラプリーベリッタ。ありがとうございました。パハリージョ、小鳥という曲でした。小鳥が歌っているように聞こえたでしょうか。ということで、珍しい楽器で、ちょっとこういうのがあるんですけど、これこれは穴が、後ろまで開いていて、日本の尺八なんかと同じようなものなんですが、これサンポーニャといいまして、後ろが塞がってるんですね。塞がってて、瓶なんかをプップップッってこう吹くのと同じような感じで吹く。一つの缶で一つの音しか出ないサンポーニャ。散歩でですね。向こうでシークと向こうの言葉でシークと言います。これを長いのはもう身長ぐらいあるようなのがありまして、まあいろいろこれ名前なんていうんですかこれ。これはマルタ、こっちはマルタでこっちはサンタ。で一番長いのは、トヨって言うんですね。私の母親の名前もトヨと言いまして、全然そんなことは関係ないんですが、大正9年生まれでいまだに健在です。全然関係ない話ですけど、まあ、こういうシークという楽器ですね。シークを吹く係の人をシーク係というそうです。ということで、続きまして今度は、またボリビアの曲でネグリータという、アンデス高原ではなくてアンデスからアマゾンの方にちょっと下っていった熱帯に近い方の曲です。ネグリータ、黒人の色の黒い可愛い女の子というような意味だそうです。ネグリータです。聞いてください。うん。
ありがとうございました。めぐりたという曲でした。ここでちょっと、今まではボリビアとかアルゼンチン、アンデス地方の曲でしたけど、ちょっと日本の曲を、やってみたいと思います。皆さん、ご存知でしょうか。ジブリのトトロの、中で出てきました散歩という曲ですけど、ご存知でしょうか。ご存知の方いらっしゃったら一緒に歌ってみてください。これ3番と4番の間に日本の曲入れましたんで、皆さんお手元のやつプログラムとちょっと違っている。それでは、隣のトトロの中から、散歩を演奏しています。ありがとうございました。隣のトトロから、散歩でした。今ちょっと変わった楽器、これアルマジロってご存知ですか。南米にいるアルマジロなんですけど、それをそのままアルマジロの甲羅を使って、楽器にしていると。マトラカという楽器なんですけど、ガラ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 ーっと、そういうのがリズム楽器です。本物のアルマジロを使っています。続きまして、今度はまたボリビアの曲で「ジョランド・セフェ」という曲なんですけど、一昔前に皆さんご存知かも分かりませんけどランバダという、曲で日本で一世を風靡した、曲ですね。そうだね。そうです。ということで、合ってますね。ということで、それはもともとボリビアのカルカスというグループが作った曲なんですけど、それをヨーロッパの方で盗作してランバダという曲にしたという、その原曲「ジョランド・セフェ泣きながら」という曲です。歌の曲なんで聴いてください。
ありがとうございました。ジョランド・セフェ、泣きながらという曲でした。今その曲の中で使った、これギロという、リズム楽器で、ギロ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 音がするんでギロというかどうかわからないんですが、これは非常に単純な楽器ですけど、ずっと同じリズムを、刻んでるんでなかなか、難しい。今の曲の中でこれが一番難しいのではないかと思います。
ということで、今日我々お招きいただいたミルカミルカというんですけど、ミルカというのは、どういうことかと言いますと、ボリビアの先住民のアイマラ族という方たちがいまして、その言葉で、いろいろな色やものが寄り集まったというような曲で、我々年齢も全然違いますし、性別も男性がいて女性がいて、ギターのオカマがいたりするんで、いろんないろんな人が寄り集まっている、仕事も、サラリーマンがいたり、会社の経営者がいたり、いろいろな人が集まってるわけですね。その中で、国家資格なんか持ってる人もいまして、特級技能士とか、弁理士とか、それとか珍しい中では鍼灸師とかね、いまして、また特にすごいのは、彼なんか詐欺師の国家資格を、持っているわけでして、そういういろいろな人や物が集まったものということで、ミルカというグループでやっています。続きまして、またボリビアの曲で、代表者は書かれている私はただの私は長老で一応今日はお話をさせていただいています。ただ年がいっているというだけで、うまい下手は関係ありません。続きましてまたボリビアの曲で「リアキ・ルナ」という曲でこの意味は悲しい人々というような、南米いろいろ悲しい歴史があった国々が多くて、その中から生まれた曲なんですが、メロディーはとても綺麗なメロディーなんで、日本でもよく演奏されています。リアキ・ルナという曲です。聴いてください。Thank you.
ございました。ジャッキー・ルナ、悲しい人々ということでした。私は途中でたくさん間違えて自分が悲しい人になってしまいましたけど、次はですね、半ばということで皆さんの中に、眠くなった方もおられるんではないかと思いますので、ここでちょっと皆さんにも一緒に手伝っていただきたいと思います。ラ・マリポーサという曲で蝶々という曲ですね。これは小学校の、音楽の教科書にも載っている曲で、一緒に、蝶々ですね、蝶々の蝶々ね。それで、この中で、コンラス・マーノスって出てきますから、マーノス、手のひらですね。コンラス・マーノスした手拍子を。コンラス・マーノス。で、次、コンロス・タコス。タコかかとなんで、コンロス・タコス。耐震強度は大丈夫でしょうか。ということで、ちょっと練習しましょうか。3、はい。コンロス・タコス。はいですね。ということですね。もう一回やってみましょうか。はい。コンロス・タコス。タコは足ですね。間違いないで、よく聞いてくださいね。ということで、最初は手で次は足なんで、ぜひ一緒に。で最後にね、ララララライラライラライという曲がありますので、皆さんも一緒に歌ってください。ラララライというのね。それでは、ラ・マリポーサ、蝶々です。
楽しかったですね。どうもありがとうございます。またちょっと、楽器の紹介をこれでしてみたいと思います。このウクレレみたいな小さい楽器、ちょっと自分で説明してもらいます。はい、ですね、私が持ってるとさらにちっちゃく見えますけれども、これチャランゴと言いまして、はい、チャランゴです。はい、そうです。ウクレレに非常によく似てますけれども、後ろがねこういう丸くなってるんですね。で、今でもあるんですけれども、このアルマジロの甲羅をそのまま使った楽器もあります。これは木彫りなんですけど、これはね何の木かというとみかんの木です。オレンジの木ですね。今いろいろな木があるんですけれども、そうなんですよ。で、調弦はですね、弦が、復弦といいまして2本ずつ5つのコース合計10本貼ってあります。それで調弦はですねウクレレとほぼ同じなんです。ウクレレと同じようにソドミラ、ちょっと音痴ですけどそれにさらにまたミがついてるこういう楽器ですね。チャランゴと言います。はい、見慣れない楽器がある中でですね、皆さん一番分かりやすいこれはギターです。クラシックとかフォークとかエレキとかいろんな形がありまして、一番、馴染みのある楽器ではないかなと思います。簡単な説明ですがこんな感じ。今あと途中でリズム使ってますけど、チャフチャスと言います。これヤギの爪なんですね。ヤギの爪がポロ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 取れたやつを拾い集めて楽器にしている。チャッチャッと音がするんでチャフチャス、音から来てるわけですね。チャフチャスなんでチャフチャスですね。こういったこのボンボもボンボンと音がするんでボンボと言って、三方にはもうポッポポッポ音がするんで三方にある。でチャランゴはチャラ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 音がするんで、チャランゴ。でギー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 音がするのがギターと、大体音から来てるんではないかと、それは嘘が混じってます。その、皆さんチャフチャスとかヤギの爪をバリバリって言ってました。チャプチャとかも言いますね。こういうものを使って珍しい楽器を使って演奏します。それでは、次は、これは日本でも加藤登紀子さんとか、長谷川清さんとか、歌ってまして、皆さん聞いたことあるかも分かりませんけど「灰色の瞳」という曲、これももともとアルゼンチンのケーナの方が作った曲です。その一番このギターが中心になった曲ですので、聴いてみてください。灰色の瞳です。ヤギがじゃあいっぱいいるんだ。こ
寂しいこの夕暮れ届かない思いを抱いて私の大事なこの笛の